はい、皆さんこんにちは、盆栽推奨の松江です。今回はですね、こちらの、心拍の手入れをしていこうと思います。もう、ゴールデンウィークをね、終わりまして、今から新しい新芽がね、小白類は伸び出してくる頃の季節です。こういう季節になりますと、このような心拍ですとか杉とかヒノキとかそういったものの植え替えにもね、適切な時期になってきますので、今回はこの木を手入れした後に、実際に植え替え作業、そういったものまで、一通りね、芽摘み、それから剪定、ハス化し、そして、幹の、石灰溶合剤をね塗っていくとか、シャリのねそういうふうな掃除であるとか、そして、植え替え、それまで、何部かに分けてやっていこうと思いますので、よろしくお願いします。はい、それではですね、まずこちらの心拍のね、どういう風な感じの形にしていくかっていう風なことをね、皆さんと、実際にこの木を見ていきたいと思います。横に流れたね、釈迦風の樹形でして、特徴的なのはやはりこの上部のこの曲ですかね。こちらのね、今もう葉っぱがもうわさわさになってますから、何が何だかよくわからないような状況になってますけど、ここらなんかもきちっとね、枝をもう少し整理して枝棚をきちっと整えてっていうふうなことをしていけば、かなりこう綺麗にはなりそうですね。で、構想としてはもう少しこう上にこう立ち上げるっていう、こう幹を起こすっていうふうな構想もあるんですけど、例えばですね、じゃあちょっとこれをよいしょ、で、もうちょっとこうかな、もうちょっとこっちかな、でこのこれをこの奥のこっちに入れてくれる、よいしょ、これだけ、もうちょっとね裏側から差し込んでくれた方がいいかな、そうね、でしょうかね。かなりこう幹をね、立ち上げて、こちら側の方、頭からこちら側にこう流れるというね、いう風な感じの、そういう風な樹形構想もできますよね。そういう風な形の樹形構想もできますけれども、今回作業をしながら、今まで通りのね、ちょっとこう斜間のような感じの樹形がいいか、それともこう立ち上げたような樹形がいいかっていうのもね、剪定ハス化しをしていきながら、実際にねやっていきたいと思います。決めていきたいと、いうことですね。はい、それでは、作業の方をね今からやっていきたいと思います。よろしくお願いします。